このチャンネルはオーガニック栽培の家庭菜園において日々の栽培の作業や様子を紹介しています。作付けの準備から収穫までのやり方や失敗、野良作業を楽にする改善や方法など紹介する元 IT エンジニアの Vlog です。最後までご視聴いただければ幸いです。動画概要1、ゴールドラッシュ90の3番手をお裾分けする動画です。最後になる3番手の5番畝と6番畝のトウモロコシを収穫してお世話になっているご近所の方にお裾分けをします。ハクビシン君は毎日来ているようで餌場の残渣は完食されています。圃場内は電気柵によりハクビシン被害は発生していない。今年の反省点は畝間の除草をサボりトウモロコシが遅かったことです。第1章、ハクビシンくんの餌場の様子。ハクビシンくんの餌場です。2日前に巻いた残渣はきれいに完食されています。第2章、収穫する3番手の5番畝と6番畝。右から3番手の6番畝と5番畝になります。ちょっと成長が遅れている6番畝の様子です。細いですが収穫適期になってきています。第3章、最後の3番手を収穫する。右側が5番畝で左側が6番畝です。6番畝は5番畝に比べて遅れています。奥は雑草だらけになっています。雑草にうずもれたトウモロコシを収穫するようなものです。お裾分け分の60本です。第4章、トウモロコシの皮を剥く。先端を切断して止水の泡の芽が被害を確認します。お世話になっているご近所の方へお裾分けするので皮を剥いておきます。
第5章、生のトウモロコシの味は。収穫したトウモロコシを食べてみます。ジューシーで甘いです。甘いですが、びっくりするほどの甘さはありません。残りはハクビシン君の餌にしよう。第6章、お裾分けと自家用トウモロコシ。お裾分け用の60本です。自家用の20本です。第7章、残砂を餌場にまく。今日も残砂を餌場にまいておきます。食べれそうですね。しおれたトウモロコシです。第8章、食べれないトウモロコシを餌にする。1番手と2番手の収穫漏れや成長遅れのトウモロコシを圃場の外に置いておきます。第9章、トウモロコシを守る電気柵と膨張糸。今年も一日中働いてくれた電気柵です。まれにトウモロコシをつっついた跡が残っているものがありますが、カラスよけの膨張糸です。第10章、コーヒーブレーク。今日のコーヒーは救援物資でいただいたモカブレンドです。トウモロコシの収穫出荷も終わりました。成長遅れの3番手が残っていますが、自家用にします。残りの3番手の収穫が終われば、電気柵と膨張糸を撤去してハンマーナイフモアでトウモロコシを粉砕します。少し落ち着いたらハンマーナイフモアのナイフクラッチの故障を修理しないといけません。猛暑が続いていますので、体調を見ながらゆっくりやっていきましょう。
ご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録していただければ幸いです。それでは、ごきげんよう。